はい、トゥチーパフォーマンスです、今日はですね、ボンドボディに行ってます。で、まあ、ポルシェの修理シリーズ、自己修理シリーズ第4弾です。今回、なんと最終回になります。無事修理が完了しました。ちょっと改めてにはなるんですけれども、修理の様子を振り返ってみたいと思います。それでは、今からバンパーの修正のためフロントバンパーをバラしていきます。バンパーのバラシの方が終わりました。バンパーについているデイライトの付属品はすでに外してあります。で、損傷箇所ですが、このようにもうちぎれかかっている状態です。で、こちらは今回はとりあえず1回、ヒートガンという、まあ、工業用のドライヤーでバンパーを温めて、なるべく元の近い形に戻した状態で裏に補強を当てて直していきたいと思います。
はい、で修理が完了したポルシェがこちらになります。いやー、治りましたね。治りました。拍手してた方がいいで、ちょっと編集とあの撮影ちょっとサボってたんで、なんかすごく長い修理の、シリーズになっちゃったんですけど、実際はもっと短い期間で修理が完了してます。いやー、ピカピカになってます。やっぱりバンパー全体塗ってあるんで、なんか車が全体が綺麗に見えますよね。飛び石も全部なくなってもうピカピカっすね。まあ、今回ちょっとこっちのカーボンのリップはそのまんまなんで、逆にちょっとそっちが目立っちゃうで、一番肝心のこのえぐれてたとこですねは、今回このバンパー交換せずに修復させていただいたんですけど、もうバッチリ直したか直してないかわからないぐらいで、まあ、下側もかなりえぐれてたみたいなんですけど、もうツルツルに、全部修正されてます。はい、というわけで今回は、ポルシェの自己修理シリーズをお届けしました。で、今回は バンパー修理ってことだったんで、はい、まあ、内容としてはそんなにハードな感じではなかったんです。そうですね、まあ、ある感じのことです、はい、で特にまあ今回あのポルシェなんで車高が低いんで、はい、多分下回り修理とかって多いですよね。そうですね、はい、結構下回りは結構気づかずに擦ってたのがあるんで、はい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 、まあ、なんでそういったあのバンパー修理から、まあ、あとはボディがへこんじゃったとかっていう結構大掛かりなものまで全部ボンドボディであればお任せいただけるんですよね。何でもお任せください、はい、なんでまあスーパーカーからまあお修車まで全てお任せいただけます。自己修理はぜひボンドボディにお問い合わせください。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。